マジで、マシロは知らないから。今回の情報、マジで知らないから。今みんなと一緒に公式の X 投稿を見て知った民の一人のうちだから、まず何にも知らないっていうところはね、皆さんと一緒です。っていうところを押さえて一緒に妄想していきましょう。今の情報を整理しましょう。公式 X がこの画像を投稿して、そしてクリエイターもこの画像を見ての思うことを話したくらいだね。だから、正確なことはまだ発表されてない。細かい詳細はまだ発表されてない上で、喋っていきましょう。で、この画像っていうのが今後4ヶ月、だから9月、10月、11月、12月、画像にね、書いてある通り、そこの、ロードマップっていう、今後どんなことをしていくかっていう予定表を画像にまとめたよっていうのが、この画像だと思います。9月からだね。はい、拡大したのがこちらです。これ誰？右はシェリーじゃん。左誰？これ。ペニーかマックスか。マックスなの？ペニーなの？ペニーっぽい。でもなんかおでこのこれ見る感じマックスだよね。これで、なんて読むのこれ。アーケードワールド？アーケードワールドって多分ね、スキンだよね。正直。スキンなのか、新キャラも付属して出てくるのか、ちょっとわかんないね、そこは。で、9月のイベントとしては、エメチキランですね。これはエメチキラン戻ってくるってことは、報酬には期待したいよね。報酬には期待したいのと、あとは、何か変わってるところとかあれば嬉しいなとは思ってるね。新しい要素。また、エメチキランかっていうところと何かあると嬉しいなとも思う。で、ソニックあるんかいね。ソニック9月だったね。これでソニックが、2回目なのかな？おそらく来るとしたら。ってところなんで、ソニックがまだ完走してない人は、これを機にしっかりと完走させましょう。とりあえずソニック完走と、テイルスは強いからテイルスだね。ソニックテイルスは完走させたいね。思ってない人は。今の環境でいくとそこは強いし、ナックルズもね、調整されたらマジで化けそうな能力だから、ちょっと、ソニックコラボはしっかりと遊んでいきたい。そんなにソニックコラボに関しては大きなあれがなさそうだけど、でもね、この前のトランスフォーマーと同様、いつ最後のコラボが来るかわかんないから、取れるうちに取っておきたいですね。キャラとかは。で、ニューモード。これが気になるよね。これがね、一つ気になるポイント。皆さん、なんだと予想しますか？一つは、トロフィーだからシンプルにスクワットリーグが変わる可能性はある。ニューモード、クエスチョンだからね。ニューモードって言っていいの？みたいな感じのニュアンスだとしたら、スクワットリーグが変わる可能性あるよね。イベントの外側に出てるっていうところから、イベント的なものでもない、常設される、ニューモードだからね、可能性は高いよね。新モードレース、この旗ね、旗っぽいところがレースっぽさもある。そう。で、白の予想2つ目は、チームモードだよね。やっぱチームモード、3対3、4対4、5対5。その辺は、希望も多いから、いるのかっていうのが一つ。で、もう一つは、なんかね、ちょっとしたミニトーナメントというかさ、トーナメント、なんかモードに参加しますってやったら、ランダムで10人くらい選ばれて、トーナメントをするみたいなのもちょっとありそう。1試合目はバトロは、そこで何人か落とされますみたいな。だからフォールガイズみたいなさ、第1関門突破、第2関門突破みたいな。っていうのが来るんじゃないかなとも勝手に思ったりする。そういう感じだよね。やっぱトロフィー取るってところだから、トロフィーがモチーフだから、腕試し的なところになるんじゃないかなと思ってる。チーム戦かスクワットリーグが変わるか、全く新しいなんか勝ち残り的な腕試し要素かなとは思ってるね。これ予想だからね。シンプルにこのなんか 3D トロフィーじゃん。イラストじゃないじゃん。3D の角度からじゃん。立体的な絵じゃん。そこもちょっと気になるんだよね。っていうのが9月です。はい。進まないので行きましょう。オクトーバー来ました。もうこれもう待ってます。待ってます。このペッカ見た瞬間にね、やりたい。もうね、ペッカ大好きなんですよ。真白は。ペッカ好きなんですよ。クラロワでめっちゃペッカ使ってたんですよ。ペッカ好きだからね、もう真白はもうババキンからペッカに乗り換える準備ですね、これ。っていうところが10月。ニューヒーローだからね。さすがにペッカ新ヒーローでしょうと。ペッカと呼んでいいのかわかんないけどね。ゲーム内の敵、ラバワールドのペッカがどういう立ち位置になるかっていうのはちょっと、見物と、あとは、ヒーローっぽいね、この、絵柄に変わってるから、一応今はペッカと呼んでるけど、何かしらペッカじゃない可能性もあるからね。種族なんだろうね。雑魚がヒーローになるのはそうだね。敵からヒーローっていうのもこれであり得るってことは、いずれはなんかね、怪獣とかもやりそうだよな。スクバス公式怪獣好きだから。スケキンがサモナーヒーローとして来る可能性出てきた。それも確かにあるな。確かにな。そういうのあるよね。一番パッと思いつくのはファイターだよね。ファイターの2体目ヒーロー。だから、ヒーローの2巡目っていうのがね、来てる可能性はある。ペッカー少数ね。だからババキンと基本同じ性能だけど、攻撃力は高めの方なのかな。でもペッカってさ、そもそも攻撃と体力は高いっていうのが、大体このスパセルゲーのペッ
ッカーだと思うんですけど、どうなんだろうな。でもパワーとか全く予想できないよね。クラクラだとなんかね、特殊なペッカいるからさ、そっち系の能力が拾われてくるのか、全くもってスクバスらしい能力が来るのか、ちょっとそこは気になるな。まあ、ババキンとどう違うかだよね。そこはね、ちょっと気になりますね。それか全く新しい種族ね。ディフェンダーとか復活しても面白いしな。ディフェンダーとして復活してもまあまあおもろそうだし、ちょっとその辺が気になりますね。ってことは、一旦9月はヒーローポイントちょっと使っても良さそうだね。ペッカ分を計算しながらってところですね。パワーでボスの時の衝撃波飛ばすか。それはありそう。ラバワールドのペッカと同じ攻撃をしそうなのは確かにあるな。一直線上に高火力みたいな。ノックバックやばいみたいな。そういうのはね、ありそう。敵ペッカがやってくるまっすぐショックウェーブね、ありそうだよね。で、10月のイベント。で、ここでね、こっちのトロフィーが書かれてんだよね。このスクワットリーグの。これスクワットリーグのトロフィーだから、どうなんだよね。ハイスコアって書いてあるから、世界ランカーにはバッジが付与されるとか、そっち系の意味のハイスコアかもしんないね。ハイスコア取った人にはバッジがあるよみたいな。だからこっちのトロフィーとどう違うかっていうのは気になる。10月でスクワットリーグが変わるのか、9月はニューモードなのか。っていうところで、これか。賞金稼ぎね。賞金稼ぎ。まあ、これはミニイベントとして来るでしょうっていうので、まあでも、どうなんだろうね。まあ、普通の賞金稼ぎがまあ安牌でしょう。その、新ヒーローとかのことを考えたら、なんか新イベントがわざわざ来るっていうのもあんまなさそうなんでね。で、ハロウィーンと。まあ、イベントは2つくらいあるから、まあ、ヒーローポイント、ここで2000くらいは稼げるでしょう。まあ、ヒーローポイントには期待しないね。リーグの報酬、確かに。それはありそう。まあ、今もほんとスタイルチケットだから、世界ランカー、ヒーローポイント500はもらえていいよな。ヒーローポイント500はもらえていいよな。1000くらいもらえたって文句は出ねえぜ。いや、それあると結構競争起きるよね。ヒーローポイント500とか1000毎シーズンもらえるんだったら、世界ランク入るもんな。やるもんな、みんな。それでマッチングとかの結構緩和はできそうだから、まあそこはね、期待したいな。リーグ報酬の変わるっていうのも、確かにいい視点ですね、これ。スクワットリーグの刷新はね、来そうだよね。9月10月あたりはちょっと匂わせ感がありますね、スクワットリーグ。特に10月はスクワットリーグちょっと注目ポイント。さあ次。11月行きましょう。ニュースキン。これはまあモーティスとロアキンだよね。なんで、しっかりとペッカにヒーローポイントを振っても、まあ11月はヒーロー来ないからね。心置きなく使えるっていうのは、まずは押さえといていいんじゃないでしょうか。で、こっちもハイスコアってなってんだよね。イベントの中に入ってるからさ、まあリーグを使ったイベントがあるのかなとも思いつつ、そして、ニューモード。ここね、アイコンとしてはエメハンだよね。なんだけど違うってところだから、まあ、考えられるのはさ、クラッシュオブクラブ的なところ。基本の形はエメハンなんだけど、やることが違うみたいなのはある。が、ただただこのイラストを使ってるかのどっちか。で、賞金稼ぎのこれね。この怪獣のアイコンですよ。ちょっと変わった賞金稼ぎ系なのか、まあそこは期待したいところ。でも11月は割と落ち着いてそうだよね。ニューゲームモードくらいだよね。気になるのは。イベントの中に入ってるからさ、短期的なものの可能性はある。鬼柄くんさんにしたい。星5来ると思いますか？星5はなさそうだよね、今んとこ。星5どうなんだよね。まあでも、ここに全部載せてない可能性あるもんね。それはあるから、星5の可能性も全然あるな。次、12月行きましょうか。ここのニューヒーロー。これが何？ 8 ビットっていうさ、ブロスタのキャラってことでしょ？だからわかんないけどさ、火力高いの。まあ、遠距離だよね。銃持ってるし。遠距離だから、まあ、ホットシューター、第2のホットシューター感はあるし、なんかこのキャラってさ、あれだよね、レイジ落とすんだよね、レイジ。なんかヒールステーションのレイジ版みたいな。だからそこの能力をプライヤー的な立ち位置になる可能性もあるよね。で、あとは、ニューキャラ、ニュースクワディは新キャラ、サブキャラ。まあ、マスケット重視。ようやく12月に登場ですか。まあでもマスケット1体なのかとは思うよね。わかんないけど。これはアンディ剣を集めるイベントってこと？これなんて読むの？なんて読むの？何かし来るんでしょ？で、あれこれ、アイスピの顔が描かれた賞金稼ぎってさ、アイスピ倒すイベントもしかして来る？アイスピ倒すイベント悪夢再来する？その可能性はあるか。クリスマススキンってこと？だからこれが北極ババキンとかさ、クッキーゴブリンとかあの辺のスキンがまたもらえるのか、それとも新スキンが来るのか。で、あとは、ヒーロートロフィー？これ気になるよね。ブロスタもキャラクターごとにトロフィー設定されてますよね。それが来るのかな？あった方がいいよね。あった方がババキン使いとかアチャクイ使いとか分かりやすいか。目標にもなるもんね。このキャラで遊ぶ。ヒーロートロフィー。ヒーローごとにトロフィーが割り当てられそうなこのイラスト。こ
これ普通に楽しみだね。これいいよね。この環境でこれ使って世界1位なんだとかは、ちょっとずつなんか、まあ出てきそうで嬉しいよね。っていうところか。まあ、ざっくりそんな雑談でございます。魔法少女。魔法少女がついに目元を表しました。これね、いいんじゃないの？帽子をかぶって目元を見せないこの1年間。こういう意味ですよ。目元を隠してたから、スクバスも隠れてたんですよ。明るくいく。これからは上を見ていこう。まあ、そういったメッセージがあるんじゃないでしょうか。サブキャラ毎月欲しかった。ね。どうなんだろう。まあ、ただここに書かれてないだけ説もある。まあ、一旦はマスケットしか見てないもんな。これフィーシステム変えないと。どっかで変わりそうだよね、でも。どっかで。9月のこれで変わってくれるのか、スクワットリーグのことなのか、ハイスコア的なところで、イベントとして1回スクワットリーグ1ヶ月間試させて、みたいな。10月、11月で。それで調整して、まあ、来年になってから出すみたいな可能性もあるよね。ここでも、まあ、競うポイントは競う。12月のトロフィー新制度もできそうで、ちょっと楽しみ。だこれ以外にもあるだろうしね。これ以外にも全然あると思うし、これが全部じゃなさそうっていうのもあるし、ね、その辺は気になってはいる。なんか個人的な予想だと、とりあえず明日、明後日にはなんか発表されそうだね。クリエイターから。クリエイターからこの9月の詳細情報はどうせ発表されると思うんで、10月以降はわかんないけど。バランス調整、新キャラ新星5、あとアーケードワールドの真実、そしてニューモードの真実。ここがね、一旦9月の注目ポイントかな。まあ、環境どう変わるかはマジで気になるな。でも純粋に楽しみは大きい。そう、楽しみは大きい。